皆さんこんにちは。お便りオペラサス田中です。今日もオーディオ墓場でドローンということで皆様をマニアックな世界にご招待したいと思います。はい、墓場動画復活してから第2弾ということでね、皆さんにいろいろとねマニアックな製品をご紹介したいんですけれども、今回ねずっとやろうと思っていて、ご紹介できていなかった製品で、シナジースティックリごめんなさいね、噛んじゃった、すぐ噛んじゃう。シナジースティックリサーチの、アイテムをね皆さんにご覧いただこうかなと思っています。昨日もね墓場の動画で、ご紹介したんですが、最近非常にお問い合わせというかもうご購入がね多くて、去年もね年末数台ご販売させていただいて、年明けにねご納品させてもらっているんですけども、こちらですね、シナジスティックリサーチのネットワークルーター UEF ということで、見えるかな。もうこれね前から見るとね、なんてことはないボックスなんですけど、これ上から見るとドライカーボンでちゃんとしたカーボンです。めちゃくちゃ重いですね、重量も。で後ろ見ていただくと、ネットワークの RJ45 の端子があると。で、電源と。シンプルな構成なんですけれども、ポイントとしてはここに IN と書いてあるポート。ここがネットワークにつながる専用のポートです。ルーターなので、皆さんバッファローとか TP リンクとかエレコムとかのルーターを見ていただくと、1個1とかネットワーク、インターネットかな、インターネットとかって書かれているポートがあると思うんですよ。そこに当たるポートですね。なのでインターネットがここに来て、ここを経由してストリーミングサービスとかそういうものに接続することができるポートということになります。なのでここを、もう一つのルーターから出た線を入れていただくと。ルーターから出ている LAN のポートから出た線をここにつなげていただくということになります。で、あとこの4つですね。この4つ、これもね Wi-Fi ルーターとかについているように、これは家庭用のネットワーク、シナジスティックリサーチだけで言えば LAN のポート、家庭内のポート、シナジスティックリサーチでごめんなさいね、もう一度言うとオーディオ専用の機器をつないでいただくポートになります。この下にね配下にスイッチングハブとかをつけていただいてもいいかなというふうに思います。もう一度この前の動画でかなりねご説明させていただきましたので、あえて何かっていうところはないんですけども、非常にね躍動感、音密度が増えてエセンのいいサウンドになりますね。どちらかというと現代的なそのシャープでエッジのある音というよりはアナログっぽい有機的な音になるので、その辺がねこういうコンピューター系のネットワーク機器のサウンドとちょっと違うところかなというふうに思いますね。例えば対抗オーディオのルーターとはやっぱりちょっと音が違う感じがしますよね。あっちはもうちょっと切れ味の良くてエッジの立った、他の動画ではね日本刀のような切れ味と言ってるんですけれども、シナジスティックリサーチだけで言えば、全体的に言えばどちらかというと厚みのある、ナタの切れ味っていうのもちょっとおかしいんですけれども、そういうちょっと分厚いサウンドっていうのを楽しんでいただけます。あとはね、皆さんここに見えますかね、これはブラックボックスカーボンといって、定期をねこの中に吸い込んで、中にこう振動板があるらしいんですよ。振動板があって、でその振動板が定期の余計な歪みを吸収してキャンセルするということらしいです。で取り扱ってる IREX さんもね名前の通りブラックボックスなのか詳しい原理はね教えてもらえないらしいんですけれども、そういうことらしいです。で当然、振動板があるっていうことは
中域広域にも影響を与えます。振動板がこう揺れることによって倍音成分が出て、中域広域にどうやら伸びやかさであるとか艶やかさみたいなものも与えてくれるということで、これ実際に聞くとねやっぱり全然違いますね。で私が聞いた感じだとものすごい明瞭感が出ます。定位がしっかりして真ん中にフォーカスがあって音像がキュッとしてかつ、低域の方も、解像度が上がって、余計なこうぼわつきみたいなのがすごくすっきりとします。じゃあ音が痩せてるかっていうとそんなことはなくて、逆に何かこう分厚さみたいなものを感じて、で広がりもあるし、先ほど言ったこう中域広域に対して倍音が乗るみたいなところでいくと、やっぱりボーカルの美しさっていうのも増えている、不思議な、その名の通りブラックボックス、何やってんじゃらほいということではあるんですけれども、効果は絶大です。でこれね重ね置きできるようになってるんですよ。でこれ後ろがねすごい鋭いスパイクになってまして、でこう縦に置くためにこうもう一個置く用のこうスパイクの受け皿があるので、こう重ねておくことができます。これの下にはねお皿スパイク受けのインシュレーターなんかを引いていただきたいんですけど、うちはね母体オーディオの専用ベースに置いてますが、これ重ね置きするとその明瞭感もアップするんですけれども、不思議なことにこう艶やかさとか伸びやかさっていうところ、広域中域のそこがね増えるので、まさに不思議な感じがします。1個ね56万円ぐらいだったと思うんですけどね、100万超えちゃうので、かなりハイエンドなこういうルームチューニングのアイテムなんですけれども、効果は絶大です。うちの視聴室ってかなりね、うちのその会長、お便りの会長が長年かけてこう作ってくれた視聴室なので、当然音はね音のことを考えて作った視聴室なので音はいいんですけれども、それでもやっぱりね使うと効果があるので、こういうオーディオルームじゃないとか、例えば広すぎる部屋だとか逆に狭すぎるお部屋だとか、低域がどこかで溜まってるみたいなご家庭であればものすごく効果があるんじゃないかなというふうに思います。で続いてね、もうちょっと手元にあるんでご紹介するんですけど、これシナジスティックリサーチから出ているトランクリティポットっていうものかな、基本的に私何をやってるかよく分かってないんですけど、 UEF とかね、なんとかかんとかとかかんとかこうとか、こう3文字の文字が多いんですけど、これだから電磁波を作って電磁ノイズを取るみたいな、そんなアイテムです。これはねどちらかというとちっちゃいオーディオ機器を置くか、機械の上にね、こういうアンプの上とかデジタル製品の見えるかな、見えてるかな、上にねこう置いていただくと電磁フィールドが発生して音が良くなるということで、これねいろんなところで試しました。私デジタル製品が効くっていうことで試したんですけど、多分ね聞き方がね結構違います。オーレンダーの N30SA だったらクリアになって厚みが出ました。スイッチングハブだとどちらかというと SN が良くなってすごくクリアな感じになります。あとはブードゥの上に引くと、もともともう対策されているのかそんなに効果はないんですけれども、やっぱりね厚みが増えたりそういう効果はありましたね。あとは DA コンバーターの上に置くとやっぱり効果が違ってくるみたいなところで、ちょっとどんな効果だったか忘れちゃったのであれなんですけど、その一つずつ置いていただくと効果が違うっていうところは面白いので、皆さんね、買っていただいて試していただくには十分なこうコンパクトさはあると思います。ただ
結構お値段します。20万円超えてたと思うので、これ1個でそんなに気軽に買えるような商品ではないにしろ、かなり効果がありますね。あとはね、後ろに見えますか、ブードゥシナジスティックリサーチから出ているブードゥのルーンサーバー、ミュージックサーバーって言った方がいいのかな、ルーン以外もいろいろ使えるんでしょうけど、基本的にはルーンを使っていただくサーバーになります。これもなかなかいいお値段します。352万円ということでね、これが今うちのメインのルーンサーバーになってます。でここにボタンがあるんですけど、青、赤、緑でなしということで、音のね感じが変えれます。青だと一番ナチュラルで普段聞きするときにいいモードです。ないとあるときではもうあった方が全然音がいいです。音の厚み、有機的な音、SL の良さ、躍動感、そういうものが非常にいいです。で赤にするとどちらかというと切れ味のいい音になって、フォーカスがねぐっと真ん中に寄ってきます。なので打ち込み系だとか、あとはロックだとかね、激しめのジャズなんか合うんじゃないかなと思います。で緑、こちらはね優しい音になります。なので女性ボーカルより美しく、弦楽器より美しくみたいなところで聴いていただくには非常にいいモードになっています。普段使いはね青で、私は結構赤が好きなので、アニソンだとかゲームミュージック聴くときは赤でね聴いています。であとちょっと見えるかな、ちょっと確認しますけど、なんか隠れてるのでね見えないかもしれないんですが、ちょっとね皆さんにご覧いただこうかな。これですね、これ最近出ましたシナジスティックリサーチパワーセル8、クリーン電源の部類に入りますね。これもねシューマン波が出ていて、モードが切り替わります。青と赤みたいな感じでね切り替えることができるんですけれども、先ほどのねパワーセル8もね、ブードゥと一緒で青と赤しかないです。青と赤なしはできません。緑もないです。青がシューマハンが出ていて、非常にね濃い音になりますね。グルーヴ感があって躍動感があって有機的な音になります。で赤にすると、そういう打ち込み系とかね、そういうのに合うような感じの音になります。いろいろねモードを変えていただいてね楽しむことのできるクリーン電源ってちょっとなかなか聞いたことがないので、そういう使い方をしていただくという意味では非常に面白い製品だと思います。あとはね、うちの今お店にあるものとしては、続いてのアイテムとしてはこちらが HFT っていうアイテムで、ちっちゃいんですけど本型の形をしていて、見えますかね、この色が違うやつで音の感じが変わるんですけど、スピーカーのねこうちょっと取り出すとこんな感じになっていて、こうですね、ほんとちっちゃいんですけど、スピーカーがあるとしたら、ツイッターとスコーカーの間にこう取り付けていただくか、上に置くとか、そういうことでね音の感じがかなり変わります。でこれもね最初眉唾ものだと思ってたんですけど、でも確かに、ね、ホーンの形状してるので振動がこれを伝わって音が変わるんだろうなとは思ったんですけど、といってもこれちっちゃいじゃないですか。どんだけ変わんだよみたいな風に思ったんですけど、めちゃくちゃ変わりましたね。本当にごめんなさいね、お前一体何を言ってるんだと思われるかもしれないんですけど、相当変わります。音のね広がりであるとか、あとは伸びやかさ、艶やかさ、そういうところがね変わります。でこれ面白いことでいろんな種類があるので、種類によっても音の感じが変わります。でこれもねお客さん先で試したんですけれど、変わるので、
なんだこれはみたいな。その方で試した時は、まあ、LINE ケーブルとか、あと XOT カーボン、ブラックボックス、あとシナジーのルーターを試したんですけども、まあ、ルーターは聞いたけど、こういうアイテムではこの HFT が一番効いたねっていうふうにその方はおっしゃってましたね。もうそれぐらいすごく変わります。でちょっと話題に出たので、続いて XOT カーボン。これはね、スピーカーの後ろのターミナルにこう入れるだけっていうことで、こういうアイテムで5年ぐらい前に入ったかな。ちょっとね、ものとしては違うかもしれないんですけど、スペックさんとかね、あとはなんかメタルスライムみたいなやつとか、昔私ねブログで書いたような記憶があるんですけど、そういうものであるとか、まあそういうのに近い感じで使っていただけるアイテムですね。でスピーカーの後ろのターミナルにプラスとマイナスありますので、そこに入れていただくだけです。これも入れて、これそれなりのお値段するんですけど、効果は非常にあって、音がねシナジスティックリサーチ大体躍動感が出てアナログチックな音になるっていうんですけど、本当にこれもそんな感じなので、 B&W とか、あとはそうだな、マジコとか、ちょっとクールな音のするようなスピーカーに合わせていただくと非常にね厚みが出るのでいいと思いますし、クールな音調は温かみが出ると思います。いや、もともとね厚みあるんですけど、あとはもう普通にこう TD とか中期の厚いスピーカーに使っていただくとよりねその効果が増えるということで、面白い商品だと思います。あとは LINE ケーブル、これ今ね XLR しか手元にないので SR30 というこれ一番下のクラスなんですけれども、10万1メートルで10万円超えてるということで、中級クラスですかね、日本で言えば。ただシナジスティックリサーチはね、本国だと7製品ぐらいあります。なんかねホームページに載ってないのもあるらしくて、本国でもだからよくわかんないです。いっぱいあります、ランクが。で一番シナジスティックリサーチとしては一番下の価格帯です。これもねもうシナジスティックっぽい音がしますシナジスティックポートってなんだよって言われそうですけど、そんな感じです。非常にユニークなね製品が多いんですけれども、こういう LINE ケーブルとかね、あとなんだろうな、普通のケーブル類、まだね取り扱ってないらしいんですけど、 USB ケーブルとか LAN ケーブルとか、なんかそういうデジタルケーブルとか、デジタルケーブルあるのかな、 SR30RC ケーブルとか、そういう普通のケーブルももちろんございますし、先ほどね申し上げたようなちょっとよく私もご説明できないようなアイテム、これねまだまだ勉強中なんですけど、どういうところで効果が出るかっていうのは勉強中なんですけれども、そういうアイテム、あとはクリーン電源とかスイッチングハブもあります。でルーター、あとはルーンサーバーと、いろんなね製品を使っているメーカーなので非常に面白いユニークなメーカーですよね。その中でもね私が一番推したのはやっぱりルーターです。シナジスティックリサーチのルーター、これはね前の動画でもお話ししましたし、土方先生ともね一緒に河口湖に行って、その実力を垣間見てるんですが、もう去年2月ぐらいかな初めて聞かせていただいて、そこからねこれはいいぞということで、うちもすぐ展示を入れて、もうすぐにご販売もお客様にさせていただいて、で個人的に一押しの今アイテムということで、去年はもう本当シナジスティックリサーチのルーターをねご販売させていただいた記憶がございますね。もちろんね皆さんも E-Hub お持ちの方いらっしゃると思うんですけど、 E-Hub を持っていない方、これから買いたいという方はねいきなりルーターに行ってもらってもいいかなと思うぐらい、かなり変わります。ルーター兼ハブということですね。このルーターに入れて、ルーターのこの輪
ネットワークのインターネットのポートですね入れてもらって、余計な信号を遮断して、ここでスイッチングハブとして使ってもらうと、そういう使い方ですよね。これでもこれ一つでもねかなりね完成形の音がするんでね、私は本当におすすめですね。墓場にはねふさわしいマニアックな製品の数々をね、ご紹介させていただきました。で、音の違いは他の動画で、お便りでもね他の動画でご紹介させてもらってますので、改めて今回は流す必要もないかなと思ってます。でも1曲ぐらいかけてみようかなちょっとね、私の大好きな、定期あんまり入ってないんですけれども、2人ノートの「トワイライト・デュー」がね、大好きで、2人ノートをしてますので、個人的に、ちょっとその楽曲から聴いていただこうかなと思います。今回はねいっぱいあると分かりにくいので、2パターンこれはね河口湖でやったパターンと一緒です。シナジスティックリサーチをなしにしたパターンと、シナジスティックリサーチをもうふんだんに使ったパターンにします。で、ごめんなさいね、ルーターはねちょっと今いろいろな事情で使えないことはないです。ちょっと、ね、無線の Wi-Fi の親機がね今ちょっと出払ってて、ルーターはあるんですけど使えないので、それは除いておかけしようかなというふうに思ってます。あと HFT もねちょっとねまだチューニングができてないので、チューニングというのは私のちょっと研究がまだうまくいってないので、これもちょっと除きます。それ以外はねご紹介したものを使わせていただいておかけしようと思いますのでね、ぜひちょっと聞いてみてください。はいということでお待たせいたしました。全部ねあったシナジスティックの製品を外しました。一度ねこれで聞いていただいて、その後にシナジスティックリサーチの製品を元に戻して聞いていただこうかなというふうに思っております。システムはねもう簡単にご紹介だけさせていただきます。最上流が Voodoo、 これだけはねごめんなさい、これオフにしておきます。よいしょ、オフにします。これで、シナジスティックの影響が少なくなったと思いますね。ルンサーは Voodoo で、オーレンダーをネットワークトランスポートとしてルンレディ再生します。 DA コンバーターは最近導入しました CH プレジションの C.2 で、プリアンプがこれも先に戻ってきましたスルメント1のエボで、パワーアンプがスルメント8モノラルパワーアンプ、鳴らすスピーカーは TD の G1 を鳴らしていこうかなというふうに思っております。で、今回ねおかけする曲は先ほど2人ノートのトワイライトデューって言ったんですけど、もうちょっとで定域の入ってる曲をかけたいなということで、これはアイレックさんに私も教えてもらったんですが、マーシンというギタリストなのかながかけているカシミール、レッド・ツェッペリンのカバーだと思うんですけど、これが非常にね定域が入っていて演奏も良くて音質もいいので、聴いていただくといいんじゃないかなというふうに思います。ではね、早速おかけしようと思います。まずトワイライトデュー、続いてカシミールかけたいと思います。空にかかる電柱の五線譜、浮かぶトマトにたちが運ぶ、つないだメロディーは昔君が僕にくれた魔法。
く進むよはい、お待たせしました。ということでね、2回目の視聴に行きたいというふうに思います。これ今うちのシステムにシナジスティックリサーチの商品をふんだんに入れております。今入れてるのはブラックボックス2台でパワーセレートで、あとこちらのトランクリンクポット、あとは XLR ケーブルと XOT カーボンですね。これだけ入れるとね、かなり音は変わるんじゃないかなというふうに思いますので、皆さんね、ぜひ楽しみにね聞いてみてください。空にかかる電柱の五線譜浮かぶ音は鳥たちが運ぶ繋いだメロディーは昔君が僕にくれた魔法走るよ越えて明日へ流れてくメロウな旋律心今溶かしてく空にかかる電柱
く包むよということで2曲お聴きいただきました。じゃあこの後ね早速レビューの方していきたいというふうに思います。はい、ということで皆さんお待たせしました。いかがでしたでしょうか。もうね墓場だけどなんか墓場じゃない感じのテンションで、いや墓場のテンションだな。やっぱり陽介代わりにがいないとねこう湧き上がるようなこうテンションはないんですけど、じゃあちょっと行かせていただきます。ペガサス田中を送る田中ズドローンということで2曲ずつ聴いていただきました。シナジスティックありなし、これはね河口湖の視聴室でもね体感していただいた方いるんじゃないかなと。動画ですね、土方先生との動画リンク貼っときますので皆さん見ていただきたいんですけれども、全然違いましたね。もちろんねシナジスティックリサーチないパターンでもかなりねうちとしては攻めた構成というか、かなりハイエンドな機器揃ってます。 CH もね最近入れました。これ700万ぐらいします。ブードゥ320万します。ここにある商品もみんな高いですね。コンポーネント単体で見ると300万円以下ってないんじゃないかな。全部300万円以上するという、スーパーハイエンドクラスの機器なんですけれども、そこからシナジスティックリサーチどうでしょうね。ブードゥはちょっと置いといても、14050万ぐらいの、嘘だな、250万ぐらいです。ブラックボックスが高かったですね。250万ぐらい、要はコンポーネント1個よりも低い金額で、これだけの改善があるっていうのはめちゃくちゃ驚きました。で音とするともうねシナジスティックリサーチを入れたら厚み、音の厚み、躍動感、エネルギー感、とにかく有機的になって楽しい感じになりますね。ちょっとこういう音はねなかなか他のアクセサリーで感じたことのない音なので非常に驚きました。どうかな、河口湖で感じた音よりも変化量は私は多く感じました。それは多分いつもこの視聴室で聞いてるからだと思います。
う全然違いましたね。で決してね総合的に見るとお安くはないんですけれども、一つ入れていただくだけでもかなり変わります。変わると思います。でそれの積み重ねがこの今回ね視聴していただいた多分差に出てきているんではないかなというふうに感じます。そうですね。でこれにルーターを入れるとねまたより一層こうグッと持ち上がってくるような音と躍動感、低域なんかでこう沈み込んだとこうグワッと持ち上がるような音であるとか、あとは広域のシンバルとかの音、カーンみたいな音がカーンみたいに伸びますし、ボーカルの艶やかさ美しさなんていうのはものすごく色気が出てきます。そういうなんというのかな、今までネットワークオーディオに対して持っていたネガティブなイメージをこう一掃してくれる、かつもっともっとこう高い次元に持ってってくれる製品群だなというふうに思いましたね。私のこう SNS を知ってる方なんかだと、シナジーってものすごい言ってるのはご承知おきされてるんじゃないかなと思うんですけど、別にねなんていうのかな、上杉管理にもよく言ってるんですけど、何かこうお金をもらったりとかリベートをもらったりとかそういうこと本当に一切やってないです。でも本当に私がただ単に好きなので勝手にやってるっていうだけなんですけど、やっぱりねご紹介すると皆さんかなりハマっていってくれるので、やっぱり間違いじゃないんだなと。あと推してる製品で言えばね、あんまりね私アクセサリーは基本的に押さないんですけど、ルナケーブル、カナダのルナケーブルなんかはもう好評いただいてますし、あとねエディスもね変わらず人気です。クリーン電源もねなんかこう一時代を築いた感じがあったんですけど、やっぱりこういう新しいものがねやっぱりその都度その都度タイミングで出てくるなというのはね実感しましたね。で墓場でね思い出せばですよ、多分ね羽を生やしたのって墓場で私が個人的にやってるものだと4回目だと思います。5回目だったかもな、それぐらいしかないです。百何十本撮ってるはずなんですけど、それぐらい良かったかなっていうふうには感じましたね。そうですね、アイレックさんの製品でいけばオーディアの動画では羽を生やしました。あとアコリバさんのオレオ、あとなんかもう一個ぐらい生やしたような記憶があるんですけどちょっと覚えてないですね。でもそれぐらい良かったですし、今年もね2025年もねルーターいろいろありますけど、ルーターをしていこうかなと思ってます。やっぱものすごい変わりますよ。多分ねこれを超える変わり方をすると思います。なのでね皆さんぜひねシナジスティックリサーチ、私はこのシナジスティックリサーチのこの音の変化シナジーよりこう一つ一つがまとまって音を向上していくシナジー、そのシナジーという言葉を持って相性とさせてもらってます。シナジーのルーター、シナジーの他のアイテムも素晴らしいです。ブラックボックスもいいです。クリーン電源もいいです。ただシナジーのルーター、結構ルーターに落ち着くんかいなよみたいな、ルーター聞かせろよってルーター入ってないんですけど、それぐらい変わりますのでね、もしね気になる方いらっしゃればね、シナジーのルーターの顧客店さんにまずお声掛けしていただいて、でお便りの近くの方はねお店に来ていただければご予約できればしてほしいです。準備がねいりますので、結構貸し出ししてることも多いのでご準備時間かかりますのでご予約いただければと思います。あとはブラックボックスであるとか、結構ねクリーン電源とかお借りしてるものも多いのでアイレックスさんからない場合もございますから、そういう時は皆さんね、事前にこういう機器を聞きたいと言っていただければある程度ご用意してねお待ちしておりますので、ぜひぜひお問い合わせいただければというふうに思います。はい、ということで墓場第2弾、このペースでやっていける自信は全くないんですけれども、あんまり頑張りすぎずにね頑張っていこうと思います。体調もねあんまり良くないのでね、まだ私時短勤務なんですけど、洋介管理人もね長い目で見て、ゆっくりやってくれればいいよと言ってくれてはいるもののね、仕事大好きなんで
オーディオ大好きなので私をよく知ってる方は仕事しすぎだよって言うんですけど、まあそれでもね私のペースでやらせてもらってるんでね、そこは変わらず私のペースでゆっくりと慌てず頑張っていこうかなというところで2025年もね、よろしくお願いいたします。ということで皆さん最後までご視聴ありがとうございました。またね。